週足リブル、今日から週足の歴線がいますから、そこに向かうような今下落が出てるかと思います。売りのご検討継続できます。そこに向かってこの辺りでダブルボトムとか、3ゾンとか、反発が何らか出てくるかと思うんですが、反発するエリアね。おそらく週足の歴線ぶつかればこの辺りね。この辺りですよ。必ずタッチと言いませんかね。近づいてからこうダブルボトムとか、なんか作ってこの辺で安値切り上げみたいな動きで、また移動平均線、帰りを埋めに行ったり上に上がってくることもあります。で、上に行って4時間足の移動平均線、また下に入って、みたいな動き出てきて、今週終わりみたいなことも想定ができますから、上では限定的ですよ。1回は20ピップス買えますからね。上に上がってくるタイミングでね。で、また下に上げてくれば、下でも売れますし、そんな風に見ておいてください。そういうね。